今回紹介するスレはこちら。閲覧注意。海賊無双に歌が参戦するってことはさ、ペロスペローの飴でガチガチに固められたり、青生地に凍結させられる歌が見れるんだよな。興奮してきたな。洗礼。かの大乱闘ゲームでもお約束と聞く。もうすでにバウンティラッシュでも見れるのだ。それよりもネガティブフォロー打ち込みたい。聞かない可能性あるの怖すぎる。その反応含めて楽しみなんだよ。海賊無双法にペローナはいないんだ。なんだと？追加で来る可能性とかないんすか？DLC は新規キャラなので海賊無双5が発売されない限りは。グラップもされるんだよな。石化、凍結、雨で固める、グラップ、夜中。おいおいマジか興奮してきたな。海賊無双やったことないけど買うしかねえ。最悪ゲーム機を持ってなくてもマイクロソフトのを買えばパソコンでやれるぞ。あたし海賊無双参戦。よしたくさん歌うぞ。まずは、逆光へ？歌えない？音楽使えない？大人の事情？え？とりあえずバンナムさんはこのメンバーに許可を取りに行ってもらって。とっと無事か使えばええやろ。大人の事情と思ったが、トレクルで元気に呼び出してたわ最終形態。じははは。は残念だったな小娘。ならばその分俺が暴れて。あ？中のやつの都合？竹中直人さんならワンチャンアフレコしてくれると思うんだけどな。難しいんかな。キャラが声優とは違って破格に高そう。言うて式も DS や 3DS、スマホのゲームには普通に出てたし、竹中さんも音声取ってたから無理ってことはなさそう。バウンティには出られてるしいけるでしょ多分きっとメイビー。お前が来たらロックス同窓会ができるんだ。来い。スタンピードにもちょい役？で竹中さん呼んでたらしいから来れないかな。せめて新時代は聞かせてほしい。歌えないなら仕方ないね。くらえかむさり。やっぱ謎の音符のビットとか出して戦うのかな。私は最強と新時代なら。歌、海賊無双というゲームはな、技名がなくても大抵どうとでもなる。25年ウセロで突っ走ってきたあんたが言うなら、シャンクス覇気をバリバリさせてるだけでもうまくいってたからな。とっと無事か召喚とか、私は最強の時とか含めて、多分歌の方が技多いだろ。バンナム、あんたレッドで見せたあの覇気のユーダスあの技何？塩分ソード。あれ多分竜じゃなくてグリフォン。原作で技名がないミホークやスムージー。当時雷鳴発揮しかなかった頃の街道ですらなんとかなったからな。歌もどうとてもなる。式、獅子脅し、ゼット、スマッシュバスター、テゾーロ、ゴーンリーラディディオ、バレット、デイステイクステストライク。歌、なんで私の技名セリフになってるんだろう。仮に歌うことになったらアドも収録に呼ぶの？それともアルバムのをそのまま言うよう。散々毎年稼いでるんだからアドの曲使うのに払う金はあるだろ。アドさんだけの問題じゃないんだよな。アドさん以外にもいろんな人が権利とかに関わってるから。多分、バウティラッシュの、やあ、とう、みたいなセリフ、プラスいろいろなセリフ喋りつつ、一定期間私は最強モードとか、とっと無事か召喚、音符に貼り付けとかいろいろあるんだろう。歌の歌は、ユニバーサルミュージックさんに許可取ってもろて。五段が？だからレッド関連ならシャンクスと誰か、フィルム関連ならゼット、テゾーロ、映画関連ならバレットと式もあり得る。6段のシルエットがロジャーならこっちに式とかもあり得る。わかんねえなこれ。神獣街道とヤマトは確定参戦だろうし。間を取って新曲出しますか？今年のアドさんの予定。東京国際フォーラムの舞台の主題歌。全国ライブツアー。応募された曲の歌ってみたの練習。オールナイト日本。9月の映画の主題歌も歌って、夏フェス。ボカジュエ。ボカコレにも参戦、秋にはユニバのコラボ楽曲。いきなりは厳しいかなー。前はさらっと絵描き歌歌ってたけど。こう見るとレッド以降めっちゃ忙しいな。バンダイや。追加だけしかしない海賊無双がそこまでして大金やると思うか？無双だぞ。光栄テクモの無双だぞ。半端なことしたら光栄テクモのブランドに傷がつくぞ。光栄テクモは大手ゲーム会社だよね。開発が光栄で発売元がバンダイなんだっけ。だとしたらバンダイ次第かな。式、ゼット、テゾーロはみんなゲームに出てるから、ワンチャンあるかないかで言うとギリある。
ゲームで再現するとなると覚醒器なしの設定で、声が届く範囲が射程距離の中距離型のキャラかな。諸葛孔明がビーム撃つゲームが本家のシリーズで、戦い方だの技だの心配するのは杞憂だぞ。正直昔のシャンクスよりは技作りやすいと思う。グランドバトル2とオーシャンズドリームの頃はマジでシャンクスの技作るの罰ゲームだっただろうな。なお、その頃の技も今見るとネーミングがダサいだけでやってるのが大抵めちゃくちゃな量の覇気による圧倒なので、名前はともかく多分やりそうだな、くらいには合ってた模様。なんなら今のシャンクスと比べてもギミックとかわかりやすい格好、私は最強とかある分作りやすい可能性もある。例えば攻撃時の掛け声ボイスに、これが新時代、私は最強、逆光クールつぶやき、風の行方よ、みたいにタイトルを混ぜ込むのはアウト？五線譜五色糸で叩いたり絡めて投げたり大きな音符に乗ってグライド、鎧モードに変身してやり攻撃、音符兵召喚、大小様々な音符弾、映画中盤のパレードだし、トットムジカの腕だけ召喚して打撃、ガーザンタークをピアノ音だけとか、もう逆に歌がかむさり使え、無双には禁断のモーションコンパチの奥の手があることを教える。見てみろよ、無双法のカイドウさんを、雷鳴八景以外全部オリジナルだぞ。待てよ、初登場の時にインパクト抜群だった空島ダイブは立派な原作技だぜ。いっそのこと、まだ権利関係が容易な歴代オープニング曲を名塚さんに歌ってもらえれば、今このビッグウェーブになんとか乗りたい気持ちはわからんでもないし、作成時間的にこれで最速だったことは察しもつくが、どうせなら海賊無双5の目玉として、式も含めて映画組をじっくり時間かけて実装してほしい気持ちがある。音楽音系の技とか召喚系は本家でも結構いるからな。シャミ戦でぶん殴ってくるやつとか机で戦うやつもいるくらいだし、なんなら宇宙から真相ぶちかますやつもいる。最近のバンナムゲーはドラゴンボールとかスパロボとか原曲を DLC で追加できるようにしてるから、ゲーム用にアレンジした歌の歌を変えるようにしてくれたりするんでないかな。このゲーム仲間レベル上げるのが結構苦用じゃない？白ひげとかカイドウで縄張りバトル荒らせば結構稼げるよ。大御所の声優とかもギャラやばいぞ。四皇勢力は大御所声優使いすぎてギャランティ絶対にやばい。今回の動画は以上です。ご視聴ありがとうございました。